辺新選手のボランチ起用はいくら軍艦にケチャップをかけるようなものです。こんにちは、ずんだもんなのだ。こんにちは、四国メタンです。今日は関東在住の大分サポが栃木まで行ってきたのだ。栃木にゆかりのある音楽を使用しているから最後まで見てね。今回大分トリニータは初めて関石スタジアム栃木で試合をするのだ。今回は新宿駅からすずめの宮駅まで移動してシャトルバスで駅からスタジアムに行くわよ。どうも投稿者です。スペーシアで新宿駅から栃木駅を経由して西川田駅に行く計画をしました。話題性はあるけどコスパが悪いのよね。話を戻すけど、この試合で J2 リーグは残り4試合になったわね。ここでリーグの順位をおさらいしましょう。これは FC 町田ゼルビアの昇格が決まったも当然なのだ。町田は熊本との試合結果次第では昇格が決まるわ。一方で下位を見てみると金沢と大宮は厳しい順位にいるわね。今回対戦する栃木 SC も含めて勝ち点を積み重ねているクラブが多いから毎度ながら残留争いはレベルが高いのだ。プレーオフに目を向ければ11位の大分までが6位以内に入れる可能性があるわ。大分に関しては数字上ではプレーオフに行ける可能性を残しているけど、千葉の躍進や甲府のしぶとさを見るとシビアなのだ。すずめの宮駅に着いたのだ。宇都宮駅の手前にある駅ね。あまり馴染みのない駅なのだ。何もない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 。今回お前 U 字工事に怒られろ。本当に申し訳ない。何もないからこそスタジアム行きのバスが見つかったのだ。それフォローのつもりなのか。とはいえ JR 線のすずめの宮駅からもバスが出ているのは便利ね。東武宇都宮線の西川田駅以外にもルートの選択肢があるのは助かるのだ。それじゃバスの移動がてらトリニータの話でもしましょう。もう明るい話題がなくなってしまったのだ。冒頭にも話しているけど大分がプレーオフ圏に入るにはかなり厳しいわね。来年にかけるしかないのだ。大分のパスサッカー自体は悪くないんだけど戦術として引き出しが少なすぎるのもあるわね。試合を見ても大分の選手たちは戦術を忠実に守っているサッカーをしているのだ。それが相手に攻略されてしまうのよね。それから別の話として今年は怪我人が多すぎるのは周知の事実だわ。ここまで来ると組織としての問題なのだ。試合中の怪我ならわからなくもないけど練習中での怪我は歯がゆさを隠せないわ。怪我人の多さに付随して前節のベルディ戦では選手層の薄さを露呈してしまったわね。新田選手がボランチをやらされていたのだ。この試合をおさらいすると前半16分に大分が失点してその2分後にペレイラ選手が退場になったのよね。退場者によって新田選手が中盤の底でプレーしていたんだけど彼は怒りつつも上手にプレーしていたのだ。これに関しては渡辺新選手に同情するしかないわね。渡辺新選手のボランチ起用はいくら軍艦にケチャップをかけるようなものです。例えの意味がわからないけどミスマッチって言いたいのは分かったわ。ちなみに試合後の監督インタビューではこんなこと言っているのだ。なんで他人事なんだよ。なんだこの壮大な曲は。これは県民の歌のオーケストラバージョンです。範囲広すぎでしょう。栃木県民は今すぐいいねボタンを。初めてなので周囲を歩き回るのだ。2020年に完成されたスタジアムなのよ。なんというか屋根がぐにゃぐにゃしてるのが第一印象なのだ。語彙力のなさはずんだもんらしいわね。このスタジアムは2万5千人の観客を収容できるわよ。はこの2万5千人という収容人数は J1 ライセンスの基準に満たしているから、あとは栃木 SC の結果次第では文句なしの J1 昇格ができるわよ。そういえば去年はグリーンスタジアムで栃木と大分の試合を見ていたのだ。あの時は宇都宮駅からスタジアムまでバスで30分くらいかかっていたわね。でもここのスタジアムはすずめの宮駅からバスで10分くらいで到着するのだ。
西川田駅からも歩いて15分くらいで到着するわね。スタジアムの中に入るのだ。陸上トラックもあるのだ。サッカー以外に陸上スポーツでも使用できるのよ。バックスタンドには赤色の座席に栃木と書いてあるのが一番目につくのだ。まるでイチゴみたいなのだ。栃木は1968年からイチゴの生産量の日本一をキープしているわよ。はい。ちなみにゴール裏はこんな感じなのだ。陸上トラックがあるけど勾配があるから、この手のスタジアムでもかなり見やすい構造になっているわね。それじゃ対戦する栃木 SC にも触れましょう。栃木には福森選手と黒崎選手がいるのだ。大分トリニータにも所属したことがある選手ね。でもレギュラーには一歩及ばなかったのだ。当時は片野坂監督が指揮していたけど、移籍後に能力を開花する選手が多かったのも特徴的ね。そういった意味では片野坂前監督をはじめ当時のフロントは見る目があったと思うのだ。次に前節の栃木の試合にも語りましょう。栃木は山形に敗戦しているのだ。ここで気になったのがサイドの守備対応ね。フリーで走り込んできた山形の選手にボールが渡っているのだ。引用としてワンシーンを使用しているけど、栃木はこの場面以外にも似たようなサイドの崩され方をしているわ。大分はサイドへの走り込みや個人技からのマークの引き付けで、栃木のサイド守備を突破することも可能だと思うわ。スタブルを見回ってみるのだ。ということで宇都宮の名物である餃子をいただくのだ。これは定番中の定番ね。それじゃゴール裏に行って食べるのだ。ちょっと待ってください。去年のリベンジができていません。去年はグリーンスタジアムで、卵やてっちゃんのオムライスを食べていないのです。悪しろよ。まだ12時過ぎですよ。せかさないでください。でもこのお店はスタブルでもかなり評判と聞くのだ。それじゃゴール裏に行って食べましょう。それでは先に餃子をいただきます。これは期待を裏切らない美味しさなのだ。ニンニクが効いているのだ。困ります困ります。美味しい。パクってんじゃねえよ。続いてはオムライスになります。今回は大分県限定でキノコが乗っています。これは美味しそうね。すごいのだ。こんなに芳醇な卵の味がするオムライスは初めてなのだ。ジョイフルのオムライスよりも卵感がすごいのだ。他社と比較するのはやめて差し上げろ。とはいえ確かにこのオムライスは美味しいわね。スタブルとは思えないお店の味がそのまま客席で味わえるのは感動ものだわ。選手たちが来たのだ。それじゃ試合予想は？今回は 2-1 で大分が勝つと思うのだ。久々に複数得点の予想をしているわね。大分の得意なサイド攻撃が生きると思うから期待しているのだ。一方で失点の予想を織り込んでいるわね。一瞬の隙で失点すると思うのだ。2週間リーグ戦がなかったのだからどこまで選手のスキルアップ、戦術の落とし込みができているのか見ものではあるね。それでは大分の注目選手は？今日は鮎川選手に注目するのだ。アジア大会で3ゴールを挙げて決勝進出に貢献した選手ね。鮎川選手はフリーのスペースを作るのがうまいのだ。彼がボールを持っていなくてもマークをずらしたりおとりにも使えるわね。飛び出しにも長けているから町田選手や渡辺選手などパスがうまい選手との連携も必要になるわ。それから栃木のキーパーには同じくアジア大会に出場した藤田選手がいるから鮎川選手とのマッチアップにも期待しているのだ。それじゃ試合終了まで守るのだ。引き分けてしまったのだ。本当に一瞬の隙を突かれてしまったわね。勝てた試合、歯がゆい試合、惜しい試合と今季は何回言ったことか。パスワークは下平監督の意図した通りだと思うけど追加点が奪えなかったのだ。攻撃に関しては栃木の弱点にうまくはまったとも言えるけど、サイドからのクロスのターゲットとなる選手がボールに近寄っていくからクロスを上げても跳ね返されてしまうのよね。マイナスのグラウンダークロスも生きなかったのだ。栃木 SC の藤田選手の好セーブもあったけど決めきれない攻撃陣は来季の課題にもなるわね。注目していた鮎川選手も右サイドを張っていたから彼ら示唆が生きなかったわね。センターでは田沢選手より低めの位置でプレーさせた方が生きたと思うのだ。守備においては栃木 SC の正確なクロスが一撃となってしまったのだ。それでこそ大分も深い位置からのクロスを上げてほしかったわね。
それでもクロスに当てるターゲットがいないから話が振り出しに戻ってしまうのだ。話を守備に戻すけど、テイシエラ選手のおかげで引き分けられたのもあるわ。前半のテイシエラ選手のセーブはゴール裏から見て圧巻だったのだ。他にもテイシエラ選手はリスタートが早かったり、ボールを中盤の選手にパスを出したり、フィールドプレイヤーにビルドアップしやすい工夫をしていたわね。キーパー以外にもディフェンスラインを高めにしていたから、コンパクトになって中盤のボールダッシュが良かったのだ。いい攻撃はいい守備からと言われるように、ボールダッシュからショートカウンターも発動できていたから、残りの試合も継続して来季につなげられるサッカーを展開してほしいわ。下平監督も選手と一緒に戦ってイエローカードをもらったのは良かったと思います。どうして余計なことを言うのかしら。それじゃ帰るのだ。次回は津英源金沢のアウェーに行ってくるわよ。今年最後のアウェー観戦記になるのだ。金沢で行われる西武緑地公園陸上競技場は新スタジアムの完成で今年で見納めになるかもしれないわよ。去年の金沢アウェーでは新スタジアムを楽しみにしている金沢サポもいたから複雑ではあるのだ。それでは次回のアウェー観戦記もお楽しみに。最後まで見てくれてありがとうなのだ。ありがとうございました。